は読書しはノーベルの吹きは読書しはあどきはあどきはきりりのうちけいじゃみくしゅみきろのうらみきみみきろのよくつはきりりしあじけよくつはきりりのうちけ軍の耳にもきのえ一年に三年にもきのえあどきはあどきはきりりとうごめあべくさしふあちけびあおきでうくふおわけびHaşir bu beke, seniye gümrüm çekilda. İnnolü açeki